遊んでるわけじゃないんですよ。だって理由があるんですよ。八景島シーパラダイスっていうところで、麻酔をかけないで、採血をする。で、採血をするには、この指の間、ここで針を刺して刺す。で、それに慣れさせるために、今時間を取れるときに、こうやってわざと触る。触ってあることによって慣れるんですよね。クマの方が慣れる。まあ、ここから実際にこの車を採血まで持ってくるのはかなり時間がかかる。1年ぐらいかけても取れないではないです。時間をかけて慣らすことによって、無麻酔で採血をできる。そういう利点があります。それで時間のあるときはこうやってわざと指の間に行くようにして、触るようにしてこれは決して遊んでるわけではないです。ミルクは遊んでもらってるつもりかもしれません。2年前に生まれてるんじゃない。ねえ、戻っちゃう。何戻っちゃう。